ちゃん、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 来たよ。ちょっと待って。ご主人寝てたかな。睡眠してたんじゃない。ピヨピヨってしてたかな。もう準備中だ。もう少しで来たね。ケンちゃん出てくる。マスコ可愛いね。ペンギンさんとこっちイルカさんで。シャツ巻きはシマジロだもんね。見せて見せて。じゃあまだかな。楽しみな人。はーい。こんにちは。ケンちゃん会いたかったよ。ケンちゃん会いたかったよ。あ、ありがとうございます。あ、ケンちゃん。ケン、これ手売れだったまえ。たくさん。たくさん来たって一緒よかったでしょ。ケンちゃん触れるんじゃない。あ、ぷんぷんしてるよ。よかったね、やっと会えたね。よし、ケン、中入るか。いるか。ケンちゃんお仕事するんだって。いいよ。やったね。ケンちゃん出てきたよ。ケンちゃんね、ここでね、お店番するんだって。よし、いいよ。こっちからも出るよ。よし。シャープの人ね。ケンちゃん出てきたよ、ケンちゃん。準備中だ。買いとくから。でも頼むね、ラジオ持ってくるからね、今ね。ケンちゃん出てきたね、今。うん。近寄ったら出てくるんじゃない？うん。ケンちゃん。ケンちゃん。よいしょ。あ、見える？ケンちゃん。うん。ケンちゃん。ケンちゃん。見てみて、ケンちゃん。ケンちゃん。ケンちゃん。ケンちゃん来たよ。開けましたね。こうやって。ここに置いてあげたら。いる？
行ってあげたら？ケンちゃん、おしっこした。これ、ケンちゃんの最後。もうないよ。ケンちゃん、なるない。ないないし、肩こって。よいしょ。待て待て。力が入れるんだよ。どうしたの？じゃあね、店番してる、お仕事してるんだって。うん。偉いね。リコも偉いねって言ってる。偉いね。待て待て。お願いします。焼き芋は？焼き芋なくなったのね。駄菓子屋さん、お菓子売ってるよ。あ、うん、こっち泣きたい。うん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 。拍手、チャンスよ、ツンツンって。お仕事中だからね、ワンちゃんね。お仕事頑張ってねって。お仕事頑張ってね。お父さんみたい。お父さん、そうだね、お父さんだね。うん。ペロペロしてくれたね。会いたかったのかな。仲良くなったのかな。うん。すごい。でもお芋じゃなくてね、何かをね、選ぼう。楽しいね。お父さん、おしゃ、おやすくね。5000円相当1500円、そして5等一番下の5等500円、これが13万円ということで、500円だったら当たるピーしかしないみたいな、私するのが多分いける気がしますよね。そう、ということは1500円はいけそうな気がしちゃうという。そうか、じゃあもし5等が当たった場合は1500円。そうです、すごいですよね。マイナポイントも5000分もらえるわけですから、7500円もらうってことですね。あ、いい子だ。メルカリでお買い物をする方は、もうね、現段階でかなりお得なキャッシュレスって言えるかなというふうに思いますね。どうしたの？で、その他どれがお得なのかっていうのがありますので、どうして受けた？私の YouTube の動画で解説したものどうしたの？お仕事してるんですね。はい。お仕事に邪魔しちゃ悪いから、そしてね、今日はこそ行こうか。プリンの印象強かったんですけど、はい、デパ地下のものとか何でも仕事頑張ってね。仕事頑張ってね。お父さん一緒頑張ってね。頑張ってね。今一枚もまだ買ってないんですよ。じゃあなんか選ぼうか。ケンちゃんお父さんですか。そうですか。なんかやっと、じゃあ私食べれるやつ。
し、これ早いかな。サラダ味が辛くないよ。ちょっと辛いかな。チーズ味とかコーンポタージュは辛くないよ。これ。これ？待ってね、お金入れるから。取り出すからちょっと。どこに入れるの？ここに入れるんだけど、どっち？赤い。あとね、お菓子の10円とシールのね、100円ね。これ10円。これどれ入れるの？これ。このお菓子と、このシールね、見せて見せて。ケンちゃんに、これもらうねって。これもやるね。けんちゃん、ありがとうって。けんちゃん、ありがとう。けんちゃん、ありがとう。けんちゃん、ありがとう。また来るねって。けんちゃん、ありがとう。また来るね。お仕事頑張ってね。仕事頑張ってね。面白いなと思いましたけどね。で、特にですね、女性はレジ袋を交換するのがご用意さまでした。あったね。ありがとう。そこだけありがとう。ありがとう。で、あとはレジ袋の有料化でね、ケンちゃん、ありがとう、バイバイ。ケンちゃん、ありがとう、バイバイ。仕事頑張ってね。バイバイ。バイバイ。Thank you.